世代で暮らしてるお客様で、和久伝さん、はい、佃煮とかで、まあ、京都の佃煮ってイメージがあるけど、お菓子も、ね、単なるビジネスマナーだけではなくて、あの咲様への感謝の気持ちを表す手段の一つだと思っています。